この球体もこの球体もこの球体も一緒なの。守備心さえ変えなきゃ。センターもダメ。中心全部中心。だから縦両手どうぞ。これも今エリックとエリックがやっちゃうそこまでやるバランス取ってるだけだね。それを私が側出してやっちゃうとエリックがあんまダメそれが緩むとエリックにギャラで引っ張られる。エリックとこう以外にだからシーソーシーソーのバランスバランスこれはもう期待意識を取ってしこれ相手による私だ、相手次第。相手がそれを受け入れれば、その技ができない。相手がノーサインになっていない。私ではない。そういう意味がない。これはね、あとはすげえだけの話。うわぁな腕は、ロープ。ヘビーロープ。これがヘビーマシン。アイアンパーパーテストだ答えはない相手にこっちの形が止まれるからロープは読めない何だか弱いのギュッと掴んでしまうスネークですスネークうわWe make a punch for a position. We can get that center.
Yes.
Yo!
それもアキサル。この動きで、頭ヘッドを回る。これで完全に。どうしよう。これは。ここが動いてるだけ。ここは何も動かそうと思っていない。かなりフェイクだ。しかし動いてる。大丈夫はでも。一瞬驚いて、受け入れたい。では侵入する。あれがそのやり方。なるほど。で、見逃せ。一番敏感なもの。一番敏感だ。どうしよう。どう使ってるの。今ここ一点全部集めてるから。太見だから今ここに来てるから。ああしゃ。ここに集めてそこを攻めるだけ。気づいた瞬間、この水は私の水の存在をここで認識した。これは認識できない。めり込んじゃって、もう水に飲み込まれてしまってる。これも水に飲み込まれてしまってバーン元がここに何かある。水という存在と、ことは俺はこの水を知る。そういうような感じで発想伝えられます。なあ、相手に対して、相手の部分を取りたい、相手全体を取りたい。部分を取りたいだと、これで、これで、武功してる。しかし、反対のところは何が飛んでいくか分からないよ。下手すら浮かんでドーンするかもしれない。全体を取られた、全体が締まらない、動く。いや、何にも結構ない。だからさっきの基本みたいな、部分取り全体の発想が出てくる。やっぱピラミッド。目から50センチの先端つかないといけないことだ。側面だったって絶対取ったって言えない。なんだか分かんない。この側面の形が掃除系のテクニック。まあ、あれから行くのか、そういうのを発する自分のくらい、相手はその部分の集合だ。争ったら絶対取る。相手隠しとる。逃げよう。やっぱり、ご説明があって、まあね、映画だ、ありますけどね、その後は知らない。あの入り口へ行ってるだけだと思う。I love you って触れた。私知らない。どうしよう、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 どうしよう。要は、扉開けさすための手段だよ。ああ、いつまで扉、ダーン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 
それが中国拳法にかける。相手は駄目だから。うちの門下生で太極拳のマスターがおるけど、どうしても一瞬だけ。先生、太極拳のセンスどんなにペレペレとあります。でもフリーズはないって言ってそれはやったら、固まるやつがないって。ヨーロッパどれだけだっちゃうんで。まあそれをやって、まあそういうような違いだから。OK、ラスト。はい、じゃあ、はい、50本、どうぞ。